休日は家で何をしていますか？寝る、音楽を聴くかな。うん、コスメが大好きなのでヒューリンゴちゃん的ベストコスメ3つ紹介してほしい。どれも種類が違うので、何位ってつけられなかったんですけど、じゃん、 LINE ではずっと言ってるケイトのスーパーシャープライナーというものがすっごいおすすめです。もうこれも歴代何台も何台も使ってます。これは最近のものなんですけど、ジルスチュアートのリップ、これがね可愛いし発色がすっごく好きでした。こんな感じのものです。もう女子って感じでしょ？超可愛い。これはね、誕生日プレゼントでもらいました。はい、こちらはですね、ヘビーローテーションの眉毛マスカラです。これももうね、3本か4本目、もうすごいね。眉毛の色が何もなくなるので重宝しております。恋って何ですか？教えてください、ひよりんごさん。恋ね、もうわかんない。もう私にもわかりませんよ。わからないポムポムゆうりちゃんとは住んでいるところ近いの？仲良くて本当憧れです。遠いんですよ。遠いけど、まあ距離って関係ないってことですよね。好きなミュージシャン教えて。グースハウス、KK、ホワイトジャム、大好きです。あなたにとってかぼちゃとは何ですか？生きる力です。好きな男性 YouTuber は誰ですか？好きなっていうか、まあ本当に尊敬していて大好きな YouTuber さんはヒカキンさんです。本当にもうね、神様だと思ってます。最近自分の中で来てる食べ物は何かありますか？バナナ味のアイス、最近すごいハマってます。うまみたいな書いてあるやつ、なんだろうあれ、バナナ味のアイス一番太っていた時と痩せていた時の体重を教えてください。この身長になって一番太っていた時が52キロです。一番痩せていた時は、42キロ。どうせ選んでくれないよな、下着が見たいです。いや、それ選ばない、選べない、選ばないんじゃなくて選べないんですよ。服脱いでいつもつけてるブラジャー見せて、いつも履いてるパンツ見せて、すっぴん見せて。いや、もう思春期がすごい。届きそうで届かない人を好きになってしまったらどうしますか？届きそうだったら諦めないけど、届かなそうだったら諦めます。届きそうなら頑張るけど、本当に届かなかったらもう諦めます。結構もうね、自信がないんです家族は動画投稿していることを知っているの？またそれについてどう思っているの？知ってます。最初始めた時は言ってなかったんですけど、だんだん言いました。最初は多分いいように思ってなかったかなって、心配、女の子だし顔出しだしっていうのあったと思うんですけど、今は私が多分楽しそうなんで、楽しそうだなって見ててくれてると思います。人生って何ですか？修行です。修行をどう楽しく過ごすかかな。わかんない、人生何なんだろうね。人生、そんな大きいテーマのものを考えたことがありませんでした。彼氏できた？できません。いつから彼氏いないの？2年前。結構心臓の傷をえぐる感じですね。2年です。ブリッジしてね、できんのかな。行くぜ行くぜ。つらい、痛い痛い、手首痛いよ。見てたかい？できてただろ。私逆立ちできないんだよな、手の力が弱すぎて。はい、ということで、たくさんの質問どうもありがとうございました。そして、せっかく質問くれたのに選ばれなかったっていう方は本当にごめんなさい。ただたくさんの質問もらって全部読んで選んでったんですけど、もう心の中では全て答えてました。質問コーナーやると毎回質問がどんどんね増えていって、すごい嬉しいなって思ってます。また質問コーナー開けてやると思うので、よかったら質問ください。本日もご視聴ありがとうございました。よければグッドボタンとチャンネル登録お願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。実はね、電話したんですよ。出なかったですね。何してるのかな？